まあ、学研です。アルトです。ナイです。今回は、また外に来ていて、こちらに書いてあるコナミの方にお邪魔しています。来ちゃいましたね。ついに。はい。で、まあ、リリースがもう発表されたと思うんですけど、まあ、今度はアップデートでバージョン1になるので、まあ、激坂 FC3 人が、まあ、先にプレイさせていただけるということで。やったね。まあ、そういうわけで、じゃあ早速、中に入っていきたいと思います。よし。ゲームプランで設定できるのもちょっといろいろ含めていて、まあ、その選手への指示とかが、まあ、昔でいうコンセプトアレンジの選手指定のようなものですね。で少し、指示できる内容として増えているものもあります。セットプレーで選手を上げるとかってありますか？攻撃とか。攻撃側で書いたのがオフェンシブですかね。はい、高めの位置取るようになる設定が増えてます。ディフェンスの方で増えたのが、まあ、マンマークの設定がこっちに移ったのと、あとラインダウンっていうものが増えて、それは守備の時に一列下がって戻るようになるので、まあ、ウィングバックみたいなこともそれで可能です。はい、こっちがカウンターダイブとか、うん、ああ、そうですね。毎回オンラインだとちょっとセーブができなかったんで結構セーブできたり、あと若干そうですね、攻撃参加とか、あとコンセプトもこの2021でいうとオフェンシブのアレンジとかが、まあ、復活っていう言い方があったのか分かんないですけど、愛情を入れられるようになったんで、また人によって個性が出る戦術がよりできるようになったのかなと思います。とりあえずもちゃんと覚えられるかな覚えられるかな。カメラ遠アンツベッドです。初プレス。わ、早い試合。あのだいぶそうですね、スピードが早いわ。何をした今国？いや、ちょっとミスでしたかもしれません。そのミスはダメだろ。強パスみたいなやつでやってるんでしたっけ？R2 だね。R2 押して。あ、どんな感じ？色変わったわ。色変わりましたね。わあ、めっちゃ強いなそれ。それ×だ、新たに今の。今の三角、三角。やっぱ四角プレスというか、追加されたのはかなり、ね、ああ、なるほど。プレス、ね、インパクトクロス上げてる、インパクトクロス、どっちか。こっちのクロスなのか。
あーなるほどね。特にピンポイントクロス持ってる選手とかが、あみたいにパーブかかる。あれ、あれ止められなくない？そうですね。それ三角？バツ？今三角です、ね。三角。バツ今の？今の三角。三角か。ああ全然パスずれないね。そうですね、確かにラインアウトはここなくなりましたね。パスずれというか、そうですね。使ってた赤ケールに何回か使ってました。マッチアップ、はい、これマッチアップする余裕あるこの試合展開で。そうあんまりやっぱパスがやっぱ優先順位高くなっちゃうのかな。いやずれないのやばいな。それあチャンス、パワーシュート、パワーシュートはこれも R2、 あれ全部 R2、 もう強い系は全部 R2 でいい。いやそれやばいね。あすかこれパツプレさんのか。あー取れちゃうな、やっぱ今のバツプレス、今のバツですね。え、それ何今のバツ。あ、強いんだ。カーソルもやっぱ前より飛ぶようになったんで変えやすい、変えやすい、はい。いや集権やりやすい、ね、でチーム数今までの四角プレスと比べて全体的にボール取りにくいにしてるので、ラインが上がるのでその裏取られやすいっていうリスクも。あなるほど。L2、 あ無理やった。これルート入るかな。そうだパワーシュート何やってんの。パワーシュートあることはちょっと忘れちゃうんですよ、やりすぎて。結構前のバージョンは攻撃ゲーといいますか、結構ドリブルできるもん勝ちなところがあって、まあ、自分とか新たも結構やってても毎回2失点ぐらいはしちゃうんですけど、まあ、今回5分試合だったんですけど守備がかなり改善されたっていうか、まあ、そのバッツプレスが結構取りやすかったですし、まあ、チームプレスも復活したことによってなんか結構攻撃ゲーじゃなくなって考えて取るのが結構自分的には良かったなと思います。僕もバッツプレスと、そうかバッツプレスめちゃくちゃ強くてすごいボールも取れたんで、マッチアップだからそんな使う余裕がなかったっていうことと、あと集権も四角×とか丸×になったんで、なんかよりウイレ感はすごい強いなっていうのを思いましたね。これダイナミックアイ、これダイナミックアイ、ダイナミックアイ、マジこれダイナミックアイだな。でしたね。あダイナミックアイでも多少調整してて、あなるほど、はい、あそこまで大きくは変えてないんですけど、まあ、最初のキックオフの確かあの演出とか、まあでもそうですね、始まったら始まったら、うん、あの最初のところだけですね、かなりウイレ、そうですね、ね、見た目がかなりウイレになった。ちなみにまだやってないインパクトシュートはスキルを持ってる選手だとそのスキルシュートが出るようになってて、クリオナー無回転持ってたと思うんで、ゲージ半分ぐらいでやれば無回転シュート、ちょっと対戦は無回転するとダメなんですけど、普通に対戦を一応打てば無回転シュートが受けるようになってる。あ、めっちゃと
ほんと芸術都市でいい。めちゃめちゃ溜めたね今。いやそんな今ちょっと強くでしょ今、あれに同時でやべえこれ強く押しちゃうな。あれいや、え、押してるあれと R2 R2 最初最初 R2 と同時に同時に打てないねこれ。打てないっすね。一周したやつちょっと触れちゃうといい。ああ打つことあるこれ今ロナウドとかですかね。だから打つなら本当にいや、四角プレス、四角じゃないんか、R1 プレスが、はい、やばいな、それ、R1 かなりかなりいかついね、はい、わー、それやばいな、マジでクロスですね。クロスやばいな、さっきからヘディングの時に、さっきのインパクトシュートをすると叩きつけやすくなります。めっちゃ強いじゃん、それそうなんです、ボレーも、ああ、そう。めっちゃ強いじゃん、それ常にあれに押しておきます。あ、やってよ、パス&クロスラン。何もないし R1 で、あれだね、普通に R1 でパス出せば斜めに走るんじゃない。おお。おスタンドクロスランは出すときにアルバン押しっぱなしでもいいですし、出した後に後押しでアルバンでもパスができます。全然マッチアップ来ないよ、さっきも。マッチアップがないから、まず。まずあるとそうですね。まだ慣れてないけど。ああ、めっちゃ、めっちゃ溜めるね、やっぱ。いやー、やっぱちょっとスペースがないと、そうですね、あれパツがめっちゃ取ってくれるな。なんか仮にパツが強すぎるとかってなったら、プレー自体の修正が入ったりする可能性もある。そうですね、プレスに対して調整入ったり。今後はもう運営タイトルになってますんで、まさに強いねーわ。2ヶ月ぐらいのシーズンごとにちょっとバランス調整、その中のそのみんなの使い方を見て、はい、調整をしていく。いやー、バツやっぱバツって今使ってた？2人とも今まであんまり使ってないんで、ね、今までのウィーレンって使ってた四角じゃないですか。そうですね、四角基本だった。ここまでは使ってなかった気がします。ちょっと点が入りませんねバツプレスって俺今まで使ったことなかったんだけど、強かったな。バツプレス相当強いですね。マジ使わなきゃダメかな。あれ、前のチャージングぐらいの感じです。めっちゃ強くないそれ。多分そのぐらい体をグイッて入れてくれると思いますシューガーチャージ何ボタンでしたっけ。シューガーチャージ四角。四角。あ、それ使ってないっすね。じゃあチャージングに近い。チャージングの最後のところでチャージングのアクションしてたと思うんですけど、それのアクションが反対でタックルボタンに割り当てられます。やってみます。ここに回ったりです。押しマークなんですか。おお、ポシュマークがそのポジションできる選手。おっ、分かりやすい。指定した選手、通常よりも高い位置。フォワードは指定できない。フォワード指定しようと思ったのに。フォワードできないんだ、これ。この選手の指示ってのは、今まで通り外したりつけたりって試合中にできるんですか。試合中の操作は今回なくなったんですよね。他の操作とのカメラ意図があって。なるほど。じゃあもう入れたらもう入れっぱのままとですね。ゲームプラン入るまでは。ワンマークってあったっけ。
マーク設定かな。じゃあこれあれですね、相手がマーク設定とか入れてるの見えたら場所変えちゃえばいいですね、こっちが。ガードマークオフラインとかだったら、確かにオフラインだったらね、マーク入れられたら場所変えちゃえばいいね。そうですね、試合始まる直前に。なんか2つ目のフォーメーションみたいな。選手指示消せないんだったらサブ戦術入れていた方が良さそうですね。確かにそうっすね。なんか試合中の特会ができないんだったらなんかゲームプラン入んないと。バツバツでやばいですよ。あーこれでもガイド出てくるの分かりやすい。 あ結構飛んだなカーソル。そうだな、強え。バツですか。バツ、あやっぱそうっすよね。マッチアップしてるから取れたのかどうかが分からない。めっちゃ溜める。いや本当にフリーじゃないと、ね、そうっすね。剣が結構追いかけるなこれ。やばくない？ある位置これ。だいぶやばいね。フラスルちょっと見たいですね。フラスル見たいよね。確かに前繋がらなかったんで。おお、え、それなんですか今の。インパクトフラスル。へえ。マッチアップでもしないとダメだなこれ。マッチアップ大事ですか。まだなんか取れなくない？おお、これさ、四角じゃない、 R1 プレス押しっぱじゃなくていいんだ。そうです、一回押したらホーミングしてくれてるもん。あ、そうなんですか。いや俺もそう今思ったんだよね。一回押したらもう永遠に走っちゃうんで、なんかあれができないです。途中でやめるのができないです。あ、2秒経ってボールが離れるとキャンセルされます。ほい、わあすげえ。うん、結構伸ばしてくれますね。これ行くとどうなの。あ、そいつが行くのね。やばすごい。あ、ここマッチアップか、こっちだ。あ、取れないマッチアップ。いや、わざわざインパクトで出す必要がない。あ、でも貫通するな。うん、入らんなこれ多分。うわ、出した。あ、やべ、出しちゃった。ちょっと出したの止まんないの、やばいなあれが。なんか今までのなんか四角プレスよりむずいわ使い方が。あれ止まってくんないと。そうですね、うん、もう出ずっぱり。いや可能性はあったぞ今。いやでもできるんじゃないか。どういう無理だ。バツとはやっぱ R1 があるから。そうっすね、1対1の飛行機かなり限定されてるわ。バツを、え、なんかマッチアップさ、フォーミング機能増してない？なんか勝手に行くんだけど。あ、マス出るようになりましたね、かなり。なんかそんな大したことしてないのに取れてる。かなり足が出てくるから。ゲームに助けられてる感じがない。その以前の操作に慣れてる人たちのためにあの切り込んで毎年回操作に乗せるようにやってる。伸びるな、かなり。やばいこれ、どうやって動かすのこれ。
うん。あー、これかなり取りやすい。ウィングじゃなくていいっすね。これ真ん中多分ちょこちょこやった方がいいっすね、この感じ。難しいですあ、でもなんか守備がかなり強いですね。守備かなり有利かなっていう。前回もあるから、ここが良かったりとかありますか？パスズレのなんか少なさとパスの速さが良くなったんで、試合のなんかスピード感は速くなったのかっていう、まあ、あとチームプレスのあれでゲームスピードかなり上がりましたね。なんか判断速くないとさ、そうですね、もう判断速くないと全部取られちゃうんで、なんだバージョン 0.91 とか 0.9 の感じのドリブルはできなくなっちゃったから、なんかリセットだね、完全に。スライディングしてなかったですもんね、ドリブル。いや、あのね、スライディングするあれがない、チャンスがない。ないですよね。ない。うん、そうだ。いや、かなり頭使いますね、これ最初。うん、慣れたらな。慣れたら、まあ全然なんともなさそうですけど。これ場所で数字変わるようになってるね、ちゃんと。全然気づかなかった。場所で数字変わるというか、あの適性があのないところとかちょっと低めのところとかに変えると総合値が下がれるってことで、推進とできなかった。はい、マジで。うわ、本当だ、システム的に殺された。あ、4式 B もできなくて。え、気づかれました。あ、もうね、こっからできない、もうね、そういうことか。いらっしゃるんですね。あ、でもあれか、3バックプラス1みたいな感じですかね。あ、それはできるんですね。3人センターバックにしてみたいな。ディフェンシブつけれますからね。ね、カウンターじゃなかったら失点しなそうな気するんだけど。ああ、後ろ残しといて。かなり守備取れますからね。そう、かなり守備取ってくれるから、なんかカウンターでの失点だけ避けてればなんか、うん、そんなにやられないんじゃないかなっていう気はするんだけど。ちなみにインパクトキックなんですけど、ワンタッチパスとかワンタッチシュートの時に使うと多分もうちょっと使いやすいと思います。大変。そうですね。はい、ただちょっと押すのが遅いとトラップ入っちゃうんですけど、前に押しておけば球は直接打てるんで。決まってます。嫌すぎないタイミング。今の強い、釣れなかった。ダイレクトか、全然釣れんな、パス。いらんな、パワーシュートは。パワーシュートもダイレクト打った方がいいのかな。一回そうですね、打ってみてほしいですね。どうやってパワーダイレクト打つの、これ。この試合スピードで。お、届かない。うわ、届かない。普通に入るな、普通のシュートで。お、お、お、おお。このさ、タックルみたいなの使うことある？これ。このショルダースタンディングタックルみたいなのしたんだけどさ。おー、あのこれ2回押して、あー、えぐい、今の。今のえぐそう。今のえぐいな。あれだ、ありそうだ。パスすごすぎてトラップは。ねえ、あれもっとメッシに出したいわ、あれ。おお、お、おお、正面か。おお、いい。ああ、パスいいやつだったらなんか。いや、スルーパスですか。インパクトするパス。おお。多分下さん、ここのやつ動かせますよ。あ、そこまでいかないですか。行きますよね。そう思ったんですよ、さっき。先端まで行ける。はい。そこまで動かせるんだと思って、守備の時。
これも普通です。普通元通りです。戻った。完全に選手の指示の項目とかって今後追加する可能性。そうですね。はい、今後のアップデートとかでも更新する可能性はあります。なんかミーレンの時によく使われてたのがとりあえず入ってたんです。ディフェンシブとかカウンターとか。そうですね。前回のコンセプトアレンジで青春に対して指数のに関しては全部入れてあって、それに新しいものを2つぐらい追加してたという形です。はい、トラップまたつくね、やっぱね。そうっすね。早いやつね。バツタックル、かわせないっす。かわせないっすか。かわせないっす、バツ突っ込まれると。アプレスで一つ。バツカーミスタ。はい。結構ドリブルタッチ。いや。なんかターンとかされると、プレスも結構ついていきづらくなるんで、相手が、まっすぐドリブルしてくるには結構対応できると思うんですけど。結構ボールタッチされるとちょっと難しいかもしれない。バツもさ、マッチアップも四角プレスも全部足伸びてこない。そうっすね、結構、うん、全部来るやってくれますね。やっぱり前結構ディフェンスもうちょっとボール取ってくれっていう声も結構お客さんの声で起きたので、まああれ難しかったのは確かに普通の人たちやんの。いやもうあの感じだったら負ける気しなかったのにな。これ普通に負けますね、多分やってて。そうですよ、ね、はい。こんだけ使えちゃうとちょっと。いや取られるな。新規に優しくなってるわ。新規に優しいですね、これは完全に。これでも新規の人どうやって点取るんですかこれ。確かに。点取るの大変。点取るの大変ですね、これは。これはあれですね、10分試合のゲームバランスですね。ああ、そうっすね。ね、前のやつ5分でよかったもんね。そうっすね、あのバランスだと。どうでよかった。点入りすぎるから、あれだと5分ちょうどよかったけど、これだと10分でも全然。普通のシュートも前は結構それ絶対決めるだろうっていうところで試したりしたんですけど、うん、そこの集まり率とかも見直してるんで、あ、そういうのも結構入る。普通のシュートも結構入る。ここ行ってるんで。こっから運べなくなっちゃいましたよね。いう人と違って。そうですね。運べるようになるのかな、やってたら。いやー、ちょ、やばい。ならないよね、多分。そう、そうっすよね、多分。あそこやばいよね。そうっすね。あの感じ。背負えないじゃん、特に。背負えな、そうっすね。なんか、L2 押しても強い。L2、あんますね。ガード効いてないですね、あんまり。取るのが強いですね、明らかに。半押ししてる間に突っ込まれましたね、西山さんに。あ、無理だな。なんか半押ししてちょっと動き止まっちゃうともうなんか餌食になっちゃいますね。もうなんか動いてないと常にちょっと一回ゆっくりになっちゃうと全部疲れちゃうんで。あ、間違えた。L1 調子、あ、R1 調子だ。うわ、出た。おお、そういうクロス。これバージョン 1.1 に、バージョン1になった時ってこれトレーニングモード入ってるんですか？入ってます。あ、それならまあ全然。これトレーニングモードなかったらあれだろうな、大変だろうな。そうですね。なんかクロスからのシュートとかもなんかインパクトで打ったらなんかダイレで打ったらなんか枠飛ぶような気がするんだけど。ああ、ダイレでそうっすね。うん、ダイレのなんかインパクトかなり精度いい気がする。でもトラップしたら取られちゃうっすからね。だからなんか相当先行入力してないとトラップしちゃうから。そうっすね。なんかオンラインとかじゃ無理そう。
最初はドリームチームのバイクマッチ的なものとだけの試合が。そうですね、それがまあ常設でメインで遊んで、はいはい、でまあ、同時に、まあ、今もあのイベントっていう形で何かしら大会立ってると思うんですけど、何かしらそういう大会はバンバン立てていく感じで、そういうオンラインのその試合も併設されてるっていうイメージです。ここでさ、孤立めっちゃするよね。そうですね。どうするかだよね、そこ。あれに足残るもんね、後ろ足が。そうですね、無理ですね、ちょっと。うん、入りそうで入んない。入る感じないですね、ちょっと。一回どっかで入る角度見つけちゃえば。そうだ。まあ、そういうやつ良さそうですね、この感じ。ああ。いや、どうなんだろう、それは普通に打っていいとだもんね、スパワーじゃなくて。まあ、ゲージもちょっと強かったですかね。なんか普通に見分けってありそうですよね、でも。こんだけゴリッと取れるとさ、ごついやつら、またあれじゃない、ちょっと。ああ、そうですね。ね。確かに、カンテとかじゃなくて。カンテとかじゃなくていいよね、この感じ。ゴリッツか。ゴリッツかでいいよね、これなんか使ってる感じめっちゃ強いですね。ね、思ったバリルも使ってて、フリーってことですか。本当にずれないな。そう、ずれないよね。カロスしてなくてもずれないですかね、多分。うん、なんかちゃんと、なんかサーチかなり賢くなったわ、攻撃も守備もパスも。うん。うん。ちょっと分かってきたわ。でもルンメニケとかだったら入るのかな。ああ、そうかも。ライジングシュート持ってたら強そうっすね。これビルドアップちゃんとできないと、なんかそれが一番オーソス得点、オーソス前ではめて取ってみたいな。R1 と松ではめて、これ初見でこんな突っ込まれたら多分ビルドアップ無理っすよ多分。どこ強い、あ、ちょっとコントローラー設定変えてみていいですか。ああ確かに、確かに。なんで四角プレスを四角に、あれいい、これを四角にいい、これを普通のプレスにして、で、あ、連動してない。これはでかい。四角がシュートのまんまだ、ちゃんと。マッチアップ。マッチアップも罰でいいや。プレス多分自分押さないですね、多分これ。マジですか？マッチアップの方が優先度高い。なんかプレスのところ多分自分で行っちゃいますね、これカーソルあって。マッチアップ L2 の場所変えたいけど。なんか L2 が多分自分押さないんだよ。左の中指明らかに自分動き悪いです。わかる。左の中指、多分今まであんま多分使ってこなかったのかもしれない。セーフ中。ちょっとマッチアップバツ。マッチアップバツの方がなんか良さそう、俺。はい。ああ、絶対こっちの方がやりやすい。絶対なんかもう指が。いやー、まさにだ。完璧じゃないですか。完璧じゃないですか。チュートリアル。ああ、勝手が上がった。マッチアップかなり、なんかもう指に馴染んでるマッチアップの仕方がこれ。パツって言ってましたからね、パツ。そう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 。そうですね、カーソルチェンジ戻って四角プレス普通にできるんで。四角プレスか、守備が。いやもうシューキャンすればいい時代じゃなくなってしまった。シューキャンしとけばいい、ね、シューキャンしとけばいいゲームじゃなくなっちゃった。これあるとバツ押してないよ今の、手動で行ってるだけだから。え、キャンセルしながらですか。あ、なんかキャンセルしてコスト入りながら、 あれなんです。これ挟めんのめっちゃ気持ちいいですね、二人で。だ、ちょっと遅いな、無理だな、パス速いと無理だ、うん、パスちょっとゆっくりのしたやつじゃないと。その感じが嬉しいですね。これか。
なるほど。あれ誰だ。これか。かなり難易度高いです。そうですよね。タイミングで。この四角に生かしてマッチアップでコース切るのめっちゃ楽しい。ああ、そういう感じですか。四角で限定させてそこでマッチアップを。チームプレスで。はい。あれができるのが かなり熱いです、これ。あ決定力足りない。フォグが、フォグだからだ。ロナウドだったらパーに突き刺さったな、今。なんでかなり早くゲージ出てたのに、パスが流れてるからだ。これどうでしたっけ、クロスラム。敷かれてもなぁ。え、パスアウトの時は、あのリターンパスを方向キーなしでやれば、そのパス出したやつに必ず戻せるんで。なるほど。それビルドアップの時とか。確かに。ビルドアップの時とかも使えそうっす。あ、ワンズパスもちなみに、それで戻せるようになる。いやでも相手もできるんだよな、同じこと。そうなんですよね。めっちゃ気持ちよくても相手もできるっていう同じこと。本当に取ってくれます。おお、これだ。掴んだ。それはもういい。絶対普通のから入ってないわ。左足。ね、入んないね、あれね。はい、あれだ。あれか。はい、というわけで、まあ、コラミンから、まあ、講談社の方に帰ってきましたけど、まあ、あの、コラミンの方では、私有指定で、まあ、すぐ帰ってきちゃったんで、そうね。まあ、プレイ中の感想とかっていうのは、あんまり言ってなかったんで、帰ってきて、まあ、こう、一人一人、あの、どう、良かったのかとか、まあ、個人的にはやりたいとか、やりたくないとか、まあ、いろいろ、まあ、軽く感想を聞いていきたいと思います。じゃあ、まやげかさんから、どうでした？どう、まあ個人的には2年間同じゲームやらされたストレスがたんまり溜まってたから結構楽しかった。まあ攻撃も守備もなんか全体としてやっぱなんかバランスがまあ変わるじゃん、変わってたじゃん、やっぱこのねずっと同じゲームやってたわけだから2年間、うん、それと比べるとやっぱ新鮮だった。だ半年後とか3ヶ月後とかこの今の出たあのゲーム、はい、結構やった時に、はい、どう感じてるかは分かんないけど現状はあの新鮮でかなり楽しかった俺は。新鮮ね。そう、新鮮味があったやっぱやっぱそこさあ変わってるわこのゲームみたいな、はいはい、やっとサッカーゲーム変わったみたいな、やっぱ1年に1回変わるのがなんか当たり前みたいな体になったせいでさ、まあそうっすね、やっぱやることは増えるじゃんゲームが変わるってことは。そうっす、だからそこがなんか個人的にはちょっと嬉しいかなって思いました。どう、あなたは。いや俺もそうっすね、やっぱり全然、まあ、今までイフトもやってきてウイレもやってきて正直僕両方楽しめてたんで、まあ、そうなんだよね。だからなんか、まあ、多分この3人結構楽しめてた方だったと思うんで両方だからなんかそれ踏まえてなんか、まあ、若干ウイレのところも交わりつつみたいな感じになったわけなんで、うん、まあ、どちらにせよ多分楽しくなったら多分思ってるんじゃないかなって僕思ってるじゃないですか。なんか別にイフトやれないことなかったし、まあ、そうですね。そう、なんかすげえ楽しいかなんかって言われたら別にそういう感情もあるわけじゃないけど、うん、まあなんかサッカーゲームとして別にね、喜ばずできないぐらいの感覚だったから、ね、うん、まあ問題ないよね、あれは。なんかよりまたちょっと新しくなって、うん、またそれはそれで新鮮になったなっていうのはありますよね、うんうん、まあそうですね、じゃあ最後に自分が締めようとしてるね最後に締めようとしてるまあそうですね、まあ、改めて言いましたけど、やっぱり自分たち3人は割とどっちも楽しめるんで、うん、まあゲーム性は個人的には良かったと思いますけど、まあちょっと残念だと思う、残念なのが、やっぱりこの半年間、まあ、自分たち含め、まあ、オンライン結構やり込んでる人いたじゃないですか。ああ、いたね、うん、まあ、いるね、そりゃ、まあ、個人的にはこの作品をそのまま出たら序列がガラッと変わるからそれをちょっと楽しみにしてたんですよね。はいはいはい、ああ、確かに、ね、まあ、あと、まあ、まあ、プロゲーマーとかあのライセンス持ってる人たちでもちょっとやってない人の方が多かったじゃないですか、ぶっちゃけ。いや、うん、多いっていうか多分ほとんどで、まあ、多分ほとんど、なんでそういう人たちがもうあっさり負けちゃうゲームになって、ちょっと大会シーンとしたら見てて面白いのかなっていう感じが自分の中ではあったんで、はいはい、これに関して俺言っていい、はい、多分序列は変わる。あ、変わりますか。変わる変わる、あのゲーム性は間違いなく変わると思う。あ、そうなんですね。
なんだろうな、ウィー入れ要素はあったじゃん。はいはい。ただ、ベースがいい人なんだよね、あのゲーム。俺の中で。やってて。まあまあまあ、そうっす。で、俺らってあのゲームすんなりできたのって、はい、いい人やってるからね、俺らが。あそうなんですかね。やっぱ、ウィー入れしかやってなかった人っていいんですか、ね、いや、ウィー入れしかやって、俺らの出来高チーム班に、ウィー入れしかやってない人がいないっていう、最大の問題点が、まあ、わかんないです。あれ多分、ウィー入れしかやってない人がやったら、かなり難しい、最初。そうなんですかね。いや、俺はそう思う。俺らは、ウィー入れもやってたじゃん。イーフト出てからも人やってたじゃん、はい、だから割とスッといけたけど、俺多分あのゲームイーフトちょっと 1,2 回やって、あ、なんかちょっといいや、ウィーレやってよって思った人たちを俺結構最初苦労するんじゃないかなと思ってやってて、全然俺意識してなかった。そう、俺らはもうイーフトのができてるんです、ちゃんとイーフトやるときはこういう風にやればいいっていうのがある程度分かってる、みんな行き坂の人たちって多分、まあ、上手い人たちなんかは多分出てすぐ対応すると思うんだけど、はい、うん、そうじゃない人たちもいっぱいいるじゃん。まあそうですね。そうじゃない人たちと俺はたくさんマッチングすればいい人やってた人たちは最初は勝てるんじゃないかなって思って最初は、うん、そっからはそっからはそういう人たちのあれになっちゃうけど、始まって本当出てすぐとかはまあまあやってた人たちなんとかなるんじゃないかなっていう、その人たちが大会とかでめちゃめちゃ勝つようになるかって言われると、今までやってたさプロの人たちがやる、はいはい、あの人たちがやるわけじゃん、まあ、そしたらその人たち上手くなるじゃん当然、はい、そうなったらきついかもしれないけど、まあ、やってたこと自体はそんな無駄じゃないのかな、全く意味ないってことは俺は思う、うん、まあ、分かんないけど出てみないと、あ、まあ、俺の感覚ではまあイーフト要素結構強めだったからと思ってるから、うん、はいはい、というわけで激坂 FC の試合動画となります。今後は、うちのチャンネル激坂 e スポーツチャンネルでしか見れないような情報をたくさんお届けするので、ぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いします。今回は以上となります。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。